んにちは、証券ママです。今日はおせちの一品、味付け数の子を作ります。塩抜きの方法も詳しくご紹介するので、ぜひ最後までご覧になって作ってみてください。それでは材料です。まず数の子 200g、 今日はね、切れ粉です。それから塩抜きしていく時のお水が1リットル、それに入れるお塩が 0.5% の小さじ1の、だいたい 5g です。 5g をこれ3回ね、お水を変えて塩水を作ってやっていきます。なので 5g が3回ですね。これ全部で 5g で 15g です。あと漬け汁の方の材料です。漬け汁の材料は、まずお酒が大さじ2、みりんも大さじ2、それから醤油も大さじ2です。醤油はね、今日普通の醤油使いますが、できればね、薄口醤油でもいいです。それからお水が 300cc、 それから今日ちょっとお出汁をとってもいいんですが、簡単に顆粒出汁、本出汁を小さじ2分の1入れてね、出汁汁を作ります。あと最後にね、出来上がった後にかけていくおかかですね。これは適量でお好みでいいです。こちらの漬け汁の方はね、この塩抜きが終わったらまた詳しくね、説明します。材料は以上です。はい、それでは早速作っていきます。これね、数の子のね、味付け数の子っておせち料理にとっても美味しいんですけれどもね、これ工程はとっても簡単ですが、やはりこの塩抜きをね、数の子の塩抜きをするのには少しちょっと時間がかかります。じゃあやっていきます。まずね、こういったタッパーなどにね、お水を1リットルご用意してください。そしたらお塩ね、これ 5g です。これをね、水に溶かします。これよくね、お塩をね、まず溶かしますね。これはあとは2回目と3回目の分なので、またこれはね、ちょっとね、置いておきます。はい、お塩がね、よく溶けたら、これにね、数の子をね、これつけていくだけです。はい、このようにね、数の子をつけたら、これにね、蓋をしますね。はい、こんな感じで蓋をしたら、これで2時間ね、この状態で塩抜きしていきます。そして2時間ね、経過したらまた同じことを繰り返します。じゃあね、1回目、これ2時間ね、冷蔵庫に入れて、塩抜きしておきます。はい、それでは2時間経過したのでね、2回目の塩抜きをします。はい、こんな感じで2時間経過しました。じゃあちょっとこれね、ザルかなんかにあげますね。はい、そしたらね、このお水を一度捨てて、この容器を洗ってきます。はい、お水というか塩水を捨ててね、今容器を洗ってきました。そしたら再度1リットルのお水をこの中に入れます。そしてお塩を 5g ね、入れます。先ほどとね、同じことです。そしてお塩を溶かします。はい、そしてね、また数の子をこの中に入れますね。そして蓋をして、また同じことを繰り返します。これでね、また蓋をしたら冷蔵庫で2時間置きます。はい、それではね、さらに2時間ね、経過したのでね、もう一度ね、塩水を変えます。そしたらね、今度はね、これ先ほど2時間2時間ね、塩水にこれつけました。今度は同様にこのように蓋をして、冷蔵庫で今度は6時間くらいね、これ塩抜きします。合計10時間くらいになると思うんですが、じゃあね、冷蔵庫に入れてきます。それからですね、
これね、結構時間が塩抜きに時間かかるので、ちょっとやり始める時間を午前中にね、すると、ちょうど、例えば朝の10時から始めると、2時間2時間で12時2時、その後6時間でだいたい8時か9時ぐらいに塩抜きが終わるので、そしたらそれから漬け汁に漬けて一晩置くのでね、午前中にやるととっても、これ仕事がスムーズにいくと思います。じゃあね、今度は6時間冷蔵庫に入れます。はい、それではね、そろそろね、お塩が抜けると思うので、先にね、この漬け汁を作って冷ましておきます。まずね、お鍋にね、直接お水を 300cc 入れます。そしたらね、これを火にかけていきます。はい、そしたら火にかけます。このようにね、沸騰してきました。そしたらね、少しだけこのアルコールがみりんとお酒にあるので、少しね、ほんの少し30秒とかそのぐらいでいいと思います。少しこうやって煮立てます。はい、それでは火を止めます。はい、そして冷ましておきます。はい、それではね、これでね、ちょうど10時間ね、塩抜きしました。2時間を2回と、あとその後6時間ね、こうやって塩抜きしておきました。これでね、一度ね、ちょっとお味をね、見てみますね。それでまだ塩が抜けていないようでしたら少し追加します。ちょっとね、何か切れ端のとこを食べてみます。これちょっと塩水なのでね、ちょっと一度ちょっと洗ってきます。はい、ちょっとね、お水で洗ってきました。じゃあちょっと食べてみます。うん。今日はね、10時間つけて、ちょうどお塩が抜けました。ちょうどいい感じに少し塩分が残っているぐらいにしないと、どうもね、数残って、この塩数残って、塩を抜きすぎてもちょっと苦味が出てしまいます。今日はね、これ10時間でちょうどいい感じです。じゃあね、これをね、薄皮をね、剥いていきます。じゃあね、剥いていきます。こうやってね、白いこの薄皮がありますよね。これをね、こうやって剥いていきます。こういったね、ペーパー使ってもいいです。じゃあね、ちょっとペーパー使いますね。これの方が早いかもしれません。はい、こんな感じに綺麗に剥けました。じゃあね、これを全部やっていきます。はい、それではね、このようにね、綺麗にね、全部ね、薄皮を剥きました。そしたらね、これをね、ペーパーでね、よく水分を拭き取ります。はい、このようにね、全部しっかり水分を拭き取りました。そしたらね、これに先ほど作った漬け汁ですね、これ冷ましておいてください。これをね、注ぎます。はい、こんな感じでね、かつ床が全部浸かる感じです。そしたらこれにね、蓋をして、これで一晩ですね、一晩漬け込みます。はい、それではね、一晩、だいたい12時間くらいね、漬け込みました。じゃあ見てみますね。はい、こんな感じにね、もう十分ね、使っています。こんな感じです。じゃあね、盛り付けますね。今日はね、こういったなんか南天のね、葉がうちにあったので、ちょっとお正月らしいね、感じでね、南天の葉っぱをね、ちょっと添えてみます。今日大きいままね、贅沢に。はい、こんな感じにね、盛り付けました。そしたらね、お好みでね、おかかをね、パラパラパラと、はい、
こんな感じで味付け数の子の出来上がりです。結構ね、時間はかかるんですけれどもね、塩抜きに。工程はとっても簡単なので、ぜひね、お正月にね、塩数の子で一度作ってみてください。とってもね、美味しそうにできました。はい、それではね、出来上がったのでね、試食してみたいと思います。もうね、色的には十分ね、これね、いい感じの色になってます。ちょっと大きいんでね、ちょっとじゃあこのままいただいてみます。いただきます。うん、はい、とってもね、数の子独特のね、シャキシャキ感というかね、歯ごたえがあってとっても美味しくできました。今日のね、このお味付けはね、優しめのお味付けになっています。それから今日のポイントはですが、やはり塩抜きでしょうか。 0.5% の塩水に2時間、6時間つけて、合計10時間塩抜きをしました。これね、お好みで、最後の6時間はこれお好みで、4時間くらい経ったら一度お味見をして、塩がねだいぶ抜けているようでしたらもうそこで切り上げてください。今日はね、ちょうど10時間でいい感じの塩味が残っていました。数の子のね、塩によってちょっと変わってくるかと思うので、その辺は調節してみてください。それからね、これ保存期間なんですが、このようにね、今この数の子がこの汁に使ってる状態なんですが、これをね、こういったちっちゃめのタッパーにこう入れますね。完全にこの汁がね、使ってる状態にします。はい、こんな感じにね、完全に汁が使ってる状態にして、そして蓋をして、これでね、冷凍庫でね、これ冷凍すると2週間くらい保存が効きます。なのでね、こう食べきれない場合とか残った場合は、このようにしてね、冷凍しておいて、食べるときは冷蔵庫に戻して、それからね、溶かしてからいただけば、結構2週間保存が効くのでね、ちょっと多めに作ってしまった場合とか食べきれない場合は大丈夫です。ぜひね、おせち料理の一品としてね、作っていただけたらよろしいかと思います。とってもね、優しいね、このお味付けでね、美味しくできました。じゃあもう一口いただいてみます。うん、とっても美味しくできました。皆さん、ご視聴ありがとうございました。他にもいろいろなおせち料理のレシピの動画もあるので、よろしければご覧になってみてください。それでは皆様、お元気で、また次の動画でお会いしましょう。証券ママでした。